ございます。バイクで日本一周53日目、7月24日、土曜日の現在時刻朝5時37分です。今私ね、北海道は中標津町緑ヶ丘森林公園というキャンプ場で朝を迎えております。くるりんぱいたしますとね、こんな感じで、ここはねオートサイトとねバイク専用のサイトっていうのがありましてね、分けられてるんですよね。こんな感じでバイク乗り入れ OK のね、こちらバイク専用スペースっていう、なかなか珍しいですよねキャンプ場でこういうの。現在時刻6時43分です。今日はね、海沿いの方ね、まずはね北太平洋シーサイドラインに向かって出発いたします。ハサス探検隊出発いたします。さあ出発しますか。ほいっと、砂利道砂利道、忘れ物なし。いやここはねバイクサイトが別でね、バイクだけ乗り入れ OK ということでありがたいですよ。またここはねリピートする可能性が十分ありますね。砂利道は油断できませぬぞ。おっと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 、ほいと。さあそれでは本日も一日よろしくお願いいたします。オーケーギャルオーケーチョンライト。いや早朝、現在7時前ですけども涼しくてね気持ちいいですよ。風が気持ちいいですよ。やっぱりバイクっていいですね。さあ我らが Wi-Fi スポットセブンイレブンにやってまいりました。左方向です。ほいっと、パンとコーヒーと動画のアップロードをします。先ほどもね、僕今7時16分なんですけど、ずっとねガソリンを入れようかなと思ってスタンドがあったんですけど、セルフのところもね8時オープンとか、もう一個7時半オープンやったかな。結構そういうとこ多いんですよね。だから朝早くにねガソリン入れれないんですよね。皆さん北海道ツーリングの際はねそのあたりお気をつけください。今私ねここにいます。さあ現在時刻8時17分です。今からはね北太平洋シーサイドラインっていうのに向かってるんですけどもね、あーでも天気も晴れてきましたかね。さっき結構曇ってたんでね大丈夫かなっていう怪しい雲行きだったんですけども、やはり私晴れ男ですね。さあ出発や否や、セルフガソリンスタンドが空いてたんでね、ガソリン入れていきますか。一応このカラスの多さは、なんだここはカラスロードだ。すごいカラスの大群がいますよ。ただいまね別海って書いてましたね。今現在ね別海にいてますね、おそらく。あんまり分かっておりませんが、涼しくて気持ちいいですよ。スイスイスーだらったスラスラスイスイスイと。わあ牛さんだ、牛さんがいっぱいいますね。菊池牧場、この辺りちょっと風がねきつくなってきましたね。気持ちいい風ですけども、現在時刻8時43分です。今ね道路走ってたらねキャンプ場らしきものが見えて、テントとかがねいっぱい張ってたんでちょっと止まってみたんですけど、地図を見るとねやはりキャンプ場でしたね。こちら今ねこのキャンプ場に来ております。ちょっと行ってみたいと思います。あそこねめちゃめちゃでかい黒い馬がいますよ。キャンプ場入り口、伊藤牧場、ここは車が入ってるんで乗り入れ可能なキャンプ場のようですね。すごい牧場、馬がいっぱいいますよ。なんて読むんでしょうかね、受付は 100m 先の雑貨&喫茶店ですって書いてますね。喫茶店があるんでしょうかね。こんな感じのね雰囲気のキャンプ場ですね。馬がねそこにねいっぱい馬が見えますよ。ちょっと風がきつくなってきましたね。この辺はちょっと謎ですね。あすごい馬がいっぱいいますね。でかいですよ馬が。こちらねこんな感じでどうでかい馬がいますね。ここまでで柵があるんでここまでのようですね。そんなに広くはないようですね。こっちもねそんなに広くなさそうですね。何やらこれは何でしょうかね。
くような、無料ではないとおっしゃってましたね今の方は。でね、そちらにねレストランがあって、レストランのところで受付っていうふうにねおっしゃってたんですけども、遊び台なんかもありますね。10時からって言ってたんでまだ行ってないかもしれないですけどもね、お話を伺いましょうかね。あ、これがレストランですね。レストラン、ほっとこでしょうか。この小屋、マメちゃんがいますね。すいません、まだかな、やっぱり10時からということで、誰もいないですね。やっぱりね、ここは有料のキャンプ場っていうふうにおっしゃってましたね。先ほどね、お話伺ったんですけども、泊まってらっしゃる方に。こっちは、こっちの方にトイレとかがあるらしいんですけど。こちらがトイレですね。あ、ウォシュレット、きれいにされてますね。レストラン、おっとこ、11時から4時まで。小さな雑貨店、エターブル、10時から5時まで、不定休。まあ、どっちにしてもちょっとね、時間が早いんで空いてないですね。でこっちがね、本来の駐車場っていうふうにおっしゃってましたね。ルカティのかっこいいバイクが止まってますけども、あ、自販機もありますね。おしゃれな感じのねお店がありますよ。あ、こっちに水道がありますね。これが水事場っていう感じでしょうかね。蛇口が3つ4つ5つありますね。この道を行くと、あ、こっちは入れないようですね。あの牧場の皆さんとか家畜を飼ってらっしゃる感じですかね。何かそんな雰囲気でしたけどもね。テーブルと椅子なんかもありますね。さあ、こちらは屋根付きのね、あ、テーブルと椅子があって、ゴミ箱なんかも置かれてますね。ここで雨の日なんかはお食事できるっていう、寒い時とかね、そんな感じですね。現在時刻9時8分です。ちょっとね、小雨がパラパラときましたけども、大丈夫でしょうかね。こちらのキャンプ場ね、伊藤牧場のすぐ隣にある、これ僕知らなかったんですね。地図には、Google マップには一応載ってるんですけど、いやー、こんなところにキャンプ場があったとはね。さあ、ラッキーパンチで収穫がありましたよ、本日。寄ってみるもんですね。もう、キャンプしてる人がね、ちょうどね、撤収しても作業中の方がいっぱいいらっしゃったんで、もう手当たり次第で話聞いてね管理人さんいらっしゃらなかったんですけどね、もう料金体系とかもいろいろ分かったんで、あ、説明動画で多分してなかったんで今説明しますとですね、入場料が800円でプラス1人800円の合計1人当たり1600円だそうです。で、シャワーが普通のね、あの婚姻式じゃなくても出っ放しの普通のシャワーが1つだけあって、そのシャワーはあの料金の中に含まれてるということで使えるみたいですね。まあ、ちょっとね、1600円はね、北海道のから相場からするとね、ちょっと高いめの設定ではあるんですけど、まあ、シャワー使えるっていうのを差し引くと、まあまあ、まあまあという感じでしょうか。まあ、大間さんもね、真横で見れていいんじゃなかろうか的な、まあ、そんなキャンプ場ですね。まあ、レストランとね、雑貨店があの併設されてるんですけども、レストランも夕方4時か5時ぐらいって書いてたんですけど、そんな遅くまではやってないですけどね。まあ、おしゃれな感じの雰囲気でキャンプを楽しめるっていう感じです。いかにも北海道と言いますか。大馬さんもいましたしね、隣に。あ、こちらもね、牧場なんで牛がいっぱいいますね。やっぱりちょっとね、霧がかかってきましたね。今から海沿いの道走るんですけども、おそらく真っ白でしょうねこのね、北太平洋シーサードラインおすすめしていただいたんですけども、おそらく今日の天候ではね、残念な感じになる、そんな予感しかしませんけども行きましょう、北からには行きましょう。にゃんこちゃんがいますね。にゃーにゃー、通れますよ。あ、モモ柄ですね。にゃー、大丈夫だよ、大丈夫だよ。にゃー、ふじ、危ないな、道路渡ったらな。お、来てくれるの、ダメなの、ふじ。
もも柄の猫ちゃんですね。バイバイ。おいで。ダメですか。行きますよ。わあ、なかなかの、なかなか何にもないところに来ましたよ。もうちょっとで、あと3分でね、海沿いに出るんですけども、その海沿いがね、北太平洋シーサイドラインというおすすめしていただいたね、海沿いの道なんですけども、あ、見えてきましたね、海が。しかし今日はね、あいにくの天候でぐっと気温が下がってきましたよ。若干ではありますが、肌寒くなってきましたね。ひんやりとしております。まあ、寒いわけではないんでね、まだあの中に何枚も着込む猶予は残されてるんで全然大丈夫なんですけどもね。霧タップって書かれてますね。さあ、この辺りからですね、ほいっと北太平洋シーサイドラインですよ。これが海が見えますよ。あと、あんな坂道で車が停車してますね。大丈夫ですか。寒いですね。しかしちょっと見晴らしのいいところで止まって、もう一枚着込みますか。これはさすがに寒くなってきました。お、海がいいじゃないですか。日本の海、緊張の夏、日本の夏、違うか。うわ、なるほど。これはね、気持ちよく晴れてたらね、これは爽快な道路ですよ。おそらく綺麗な緑と海とでね、これいいじゃないの、あきみちゃん状態だったはずなんですけどもね。しかしまあ、これはこれでね、この何とも言えない霧がかった雰囲気、これはこれでありですよ。ありよりのありですよ。いや、この雰囲気はね、あの襟裳岬を思わせるような霧の雰囲気ですね。あ、砂浜綺麗ですね。北海道の海ですよ。現在時刻9時29分です。今私ね、こちら北太平洋シーサイドラインというところにやってまいりました。こんな感じでね、海沿いの、本当はね、晴れてたらね、綺麗な景色が見えてると思うんですけども、ここのね、この道がね、北太平洋シーサイドラインということでね、絶景な感じのビューポイント、いい道路ということでおすすめしていただいたんですけども、視聴者さんに。まあ、今日はね、あいにくのお天気ですけども、ちょっと寒いんでね、中にもう一枚着込みたいと思います。さあ、若干ね、小雨が、霧雨が降る中、この北太平洋シーサイドラインをね、カッパを着て走りますよ、私は。とやはりね、北海道は防寒装備はね、持ってくるべきですね。これはこれがあるのとないのとで大違いなんでね。くださいよ、そこにね、白い白馬がいますよ。このね、白い花と白馬、まるで少女漫画の世界じゃないですか、これ。あ、向こうの方にもたくさん馬がいますけども、こんな感じでね、何やら神秘的な雰囲気ですよ。この霧がかった雰囲気と、そしてこちらにね、白い馬、これまた絵になりますね。このね、白いお花畑と白い馬、まるで少女漫画の世界、キャンディーキャンディーの世界でございます。笑ってキャンディーですよ、これ。泣きべそうなんて、なんてだろうな。キャンディーキャンディー、テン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 テテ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 ンテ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 テテテテテテ、違うか。すいません、本日で申し訳ございません。何やら作業されてると思ったら、昆布ですね。取ってきた昆布を干してるんでしょうかね。やはりね、この辺りの風景はもうまさに襟裳岬そのものですよね。襟裳岬もね、昆布だらけだったんですけども、やはり海沿いはね、こんな風景になりますね。あ、寒いですよ。熊が発見されたっていう看板が、6月22日ということで、約1ヶ月前にここでね、熊が発見されたという看板があった、その場所で私立ち止まって、グローブをレイングローブに変えようとしております。必死のレイニーデイです。あ、レイングローブがない、どこ行った、やめて、早く、クマ来ないで、クマ来ないで。さあ、グローブをレイングローブにするのも命がけです。恐るべし北海道、ほんとこの辺
熊出そうな雰囲気ムンムンじゃないですか。頼むよ、こんなところで、こんなところで食べられたくないですよ。私今日はね7月の24日なんですけども、6月22日約1ヶ月前にね看板が出てましたよ、ヒグマが発見されたと。怖いですよこの道路も、そしてこの霧、ひょっこりサイドからねどっから出てくるかわかんないですよこれ。ちょっと私あんまりねこの霧の中では飛ばしたくないですね。怖いですよ雰囲気が、これねほんとクマ出てきますよこれ。雰囲気的にクマが好きそうな道だこれ、森が怖いですね。ナデランスの中野さん怖いですね。書かれておりますね、北太平洋シーサイドライン。あ、昆布がいっぱいですよ昆布が。いやしかし私にとってはねなかなか酷な感じの北太平洋。お、ここパーキングエリアですか。本来ならばすごい眺めがいいんでしょうね、これ真っ白じゃないですか、真っ白ですよ、真っ白ラインになっちゃってるじゃないですか。こちら今ね霧多布大橋って書いてましたけども、両サイドが海ですね。さああと3分でね目的地に到着するんですけども、ルパン三世ロードという、何やらねルパン三世のいろいろあるところでなんだそれって感じですけども、教えていただいたんでねこれもまたありがたいですよ。さあルパン三世見に行きますよ。ルパンルパン、これですねルパン三世。あれどこだ、あ、ありました、次元ズバー、これですね。あ、あるじゃないですか。しかし閉まっておりますねお店。ちょっと車来てないんでね、ここでちょっと止まりますよ。到着ルパン三世通り、現在時刻10時8分です。今私ねこちらルパン三世通りにやってまいりました。こんな感じね、こちら次元ズバー、次元ですよ次元。残念ながら、ね、あのクローズド、旅に出るぜと書いてますね。相棒のルパンがまた妙なことに首を突っ込んじまったようだしばらく旅に出るぜ、生きて戻ったらここで会おう、次元大輔。こんな感じで書かれておりますね、バーのようですね。そしてね正面反対側にはね霧多布座、これはルパン三世のね、こんな感じでチケッツって書いてるんでね、これは何やら何でしょうかね、劇場何でしょうか、ちょっと見てみましょうか。ただいまロケ中と書かれておりますね近日上映ということでね、これは映画なんでしょうかね、霧多布座。ここはねそこが大通りなんですけど、そこからね一本ちょっとね中に入った感じの道でね、こちらラーメン屋さんがあったりね、散髪屋さんがあったり、いろいろねお店が並んでますね。でこちら隣はね居酒屋って書かれてたりして、こんな感じのところにね次元ズバーとルパン三世ですよ。今ね地図を見て気づいたんですけど、もう一つねこっちにあるみたいです。あ、フジコズパブ、写真撮られてますね。反対車線からバーグマンと撮りたいですね。そしてね今のね次元ズバーがそこで、ルパン三世の霧多布座がそこなんですけども、こっちの方にもねもう一つねフジコーズパブですねっていうのがあります。これちょっとね見落とすとこでしたね。おっと、メンバーズオンリー、ルパン以外お断りと書かれておりますね。ここはルパンのために作ったのよ、うふふ、だから他のお客様はお断り、ごめんなさいにミニフジコと、こんな感じで書かれておりますね。せっかくなのでちょっとこのベンチに腰掛けてみますか。ほいっとほいっと、フジコちゃん、これ右手ねなんとか群生地って書いてて、ここがね木道遊歩道っていう風に書かれてましたね。何か珍しい花が、花というか草というか木というか、あ、これですね書かれております、
エゾカンゾウ、エゾゼンティカテイカの群生地だそうですね、この辺り。遊歩道なんかもありましたよ。わあ、すごい霧ですね。いや、ここからもね、海沿いの道をずっと走っていくんですけども、内陸の方のね、国道走るよりも海沿いの方がおすすめだよという、そういうね、情報をいただいて今海沿いを走ろうとしてるんですけども、これは素晴らしい絶景ですよ。いやー、真っ白で、結構ね、前の車がだんだん見えなくなりそうな勢いですよ。あんまりスピード出すとね、後ろからの追突もね、遅すぎずそれでそれで怖いんで、なんとか前の車にね、食らいついていきたいと思います。いやー、今日はね、ちょっと天気予報見るの忘れてましたね、僕。もう最近ずっと晴れてたんで、もう晴れるもんだと思ってこっち来ちゃいましたけども、まあまあ涼しくていいでしょう、これはこれで。ああ、この辺りでも昆布干してますね。ああ、こっちも昆布干してますね。やっぱこの辺り、ああ、すごい昆布だらけですよ。昆布、こっちも昆布。うわあ、すごい昆布だらけですね。そして船。ああ、こっちもまた昆布。昆布のおにぎりが食べたいですね。お腹空いてきましたよ、ハスさん。いやー、霧がかってますけどね、気持ちいいですよ、やっぱ走ってる分には。涼しくてね、あ、クマ出没注意なんて書かれてますね。やっぱりクマさん出そうですね、やっぱりこの辺り怖いですね。ちょっとここでね、休憩しますよ、私。ほいっと、ここならクマさんも大丈夫かな。よいしょ。現在時刻10時59分です。今ね、私この霧がかった何にもないところ、このパーキングスペースでね、ちょっと休憩してるんですけども、昨日買っておいたね、ちくわが余ってるんで食べたいと思います。ちょっと小腹空いてきたんでね、こういうね、大自然の中でね、こうふとね、エンジン止めて休憩してるね、このひとときがね、好きなんですよね、僕は。さあ、行きますか。ああ、ずいぶん休憩しましたよ。しかしまだ真っ白ですね、これ。霧が晴れる気配がないですよ。もう現在時刻11時40分ですけどもね。いやー、しかしすごい霧で、なんとも言えない雰囲気ですね、これは。熊がひょっこり出そうですよ、本当にこれ。前も気をつけないといけないですけども、僕ゆっくり走ってるんで、後ろからの追突も気をつけないとね、これ。うわー、真っ白ですよ。しかこんな状況でしか飛び出してこられたらわからないですよ、これ。怖いですね、怖いですね。クリスさん、遠くから見たらこの P っていうこの看板がね、何か違うものに見えたんですよね。熊のように見えましたよ。ちょっとおトイレ行きますか。あれ、これトイレじゃないんですか。あやめがはら爽やかトイレ、大丈夫ですか、ここトイレ大丈夫ですか。クマさん出ませんか。ヒグマに注意、この付近にヒグマの目撃情報があったほか、ヒグマに事故が発生したことから、クマ対策、大きな会話などお願いしますって。やっぱりいるんじゃないですか、この辺。怖すぎますよ。大丈夫ですか、本当に大丈夫ですか。この中にクマさんいませんよね。この付近でね、目撃情報の他にもね、ヒグマによる事故が発生した模様ですね。私トイレをするにも命がけですよ。行きますよ、もう逃げるように行きますよ。怖いですね、怖いですよ。いや、なんか出そうな雰囲気はしてますけどもね。そんな雰囲気だなと思ってたら、やはり案の定ね、さらに目撃だけではなく事故ということで、人が襲われたんでしょうね、おそらく。怖いですね。業協同組合直売店、にぎわってますね、直売店は。今日は祝日なんでね。札ドラっていうのは札幌ドラッグストアの略だったんですね。
関西にはないですね、札ドラっていうのは。まあ、札幌ドラッグストアなんで、おそらく北海道だけなんでしょうかね。さあ今日泊まるね、キャンプ場の12分手前のとこなんですけども、今この辺りもなんとなくね、雰囲気が出そうな雰囲気ですよ。これ出そうと言いますのは、あの熊さんの方ですけども、あ、この辺りはちょっと、もしか先ほどは手前の方はこう結構すごい雰囲気だったんですけどね、あとこの霧がかった雰囲気が余計にね、あ、怖いですね。ひょっこり出ないでくださいよ。マジで焦った今僕ね。これがね、クマに見えたんですよ。遠くから見たらね、クマに見えた。マジでビビった今。ドキッとした今。怖えー。あ、キツネだ。キツネなら可愛いもんですよ。いやー、マジでびっくりしました今。本当に僕ね、あれクマに見えましたよ。キツネは触っちゃいけないんですよね。あ、キツネ足怪我してるんですか、あれ。ちょっとなんか足引きずってますね。大丈夫か。マジで今クマに見えて怖かった。じゃあ行きますか。なんかね、ハンドルがすごいブレるんですよね。ちょっと離しただけでね、すごいブルンブルン揺れるんですよね。荷物の積載のせいなのか、タイヤが変慢もしちゃってるのか、大丈夫でしょうかねこれ。またもやね、結構霧がかってきましたね。もうシールドがね、雨降った時のみたいになっちゃってますけども、すごい霧ですよ。なんかクマも出そうな雰囲気で怖いですね。ここですね、うわ、砂利道や。祈祷市野営場入り口、大丈夫かこれ。からあと3分 650m ってなってますね。この砂利道でクマさんが出てきたらかなり危険ですよこれ。あと 600m 先、目的地です。大丈夫ですかこれ。出てくんなよ今は。遊歩道なんて書かれてますけど、そんなのんきに。おっと、結構滑るぞこれは。うわー、すごい霧だ、すごい霧だ。おお、そして砂利が、厳しい砂利道が続きます。出ないでくれよ今は。しかしここのキャンプ場大丈夫なんでしょうか。クマさん出ませんか。ここはね、おすすめしていただいたキャンプ場なんで来てみたんですけども、怖いですね。しかも砂利なんでこれね、逃げ切れないですよ。バーグマンでは今出くわしたら私逃げ切れる自信がございません。大丈夫でしょうか本当に。結構な長い砂利道ですよこれ。またプラグ外れたりしないでくださいよこれ。怖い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 、危ない危ない危ない、これは危険だ。ここのキャンプ場、グッドタイムライダーさんも来てたような気がするんですけどね。グッティ、ここの砂利道通ったんですか。おっと、あ、人間がいました。人間ですね、よかった。あ、結構テント張ってますね。さあ到着しました。結構多いですよ。到着しました、お疲れ様でした。さあ到着しました。現在時刻1時34分です。今私ね、こちら祈祷市野営場というところに到着いたしました。わあ、すごい霧がかってますね。あ、バイクの人も来てますね。こちらはトイレのようですね。多いな人が。ここは本当ね、こっちも山なんでね、道中もクマが出そうな雰囲気してましたけど、大丈夫なんでしょうかね。ここは怖いですね。あ、こっちの方はテント張るスペースがないですね。景色が何にも見えませんよこれ。ここゴミが捨てれるみたいですね。これが炊事場のようですね。あら、空き缶だらけだ。水道がこちらにも、こちらにも水道ありますね。蛇口が4つですね。
しかしちょっとね、雰囲気的に怖いですよ、これ。今までそんな雰囲気ですね。自然休養林って書かれてますけれども、まあ、野営場なんでね、ここはね、まあ今日はね、真っ白で何も見えないんですけども、そこにね、東屋があって、あそこがね、トイレなんですけども、ずっと降りてきてね、そこがね、炊事場ですね。あんまりね、テントを張れるスペースっていうのは限られてる感じですね。こっち側はね、現状テントを張れそうなスペースはないですね。入り口付近だけっていう、あんまり平坦なテント張れそうなスペースはちょっと少なめですね。無料のね、キャンプ場なんで、まあ連休なんで仕方がないでしょうね。現在時刻2時54分です。ね、もうテントも設営し終わったんですけども、結構ね、人が多くてもういっぱいでしたね。ここしかもうないっていう感じで、今日はね、ここにね、視聴者の方が差し入れ持ってきてくださるっていう話になってるんで、それでね、ここ来たんですけども、今からね、先にもうちょっとね、お風呂行ってきたいと思います。でちょうど帰ってきたらね、なんかお寿司持ってきてくれるっていう話になってるんで、ちょっと楽しみにね、お腹空かして戻ってきたいと思います。今日はね、もうここでのんびりと過ごしたいと思います。さあ、お風呂に行きたいと思います。砂利道ですよ。しかし荷物を下ろしたんでね、ちょっとだいぶ身軽になったんで、これならちょっと安心ですね。しまった、荷物を下ろしたということは命綱のモーラナイフまで下ろしてしまってるんで、やばいですね。今クマさん出くわしたら、この砂利道では逃げ切れず、戦うにも素でヒグマと素手で戦っては追い払うこともできる気がしないですね。さすがにヒグマ出ないでよ、頼みますよ。ヒグマクマ、ヒグマクマ、ヒグマは出ないよ、ヒグマクマと。砂利道が結構厳しいです。あー厳しいですよ、バーグマンで砂利道は結構厳しいです。これ帰りしな、帰りしなじゃない、明日荷物てんこ盛りで登れるんでしょうかね、これ。大丈夫でしょうか、これ。頼むからアスファルトへ。アスファルトへ。いざなってくれ。来たー、アスファルト来たー。よし来い、ヒグマよし来い、よし来い、この野郎。よし来い、ヒグマ、この野郎。来て見やがれてんだ、この野郎、バカチンガー。フェイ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 、ヒグマフェイフェイ。なんだこの態度の変わりようは。アスファルトの上だと強気だ。今のね、木頭市野営場、無料のキャンプ場でいいんですけども、トイレットペーパーがないのが一つ難点と、あとね、やはりテントサイト自体がね、テント張れるスペースが小さいんでね、奥の方がもう取られてしまってると、もう手前の駐車場の砂利のところ、あそこにテント張るしかないんですけど、今日はね、もういっぱいなんで、そこにね、テントみんないっぱい張ってたんですけど、そこがね、砂利というよりもね、もうどでかい石がね、ゴロゴロ落ちてるようなところで、銀マット1枚で寝るにもね、ちょっと石をね、足で払わないとなかなか石が突き刺さって寝にくいような、そういう状況でしたね。もうペグもね、ほぼ刺さってるのか刺さってないのかわからないぐらいね、硬いところに打ち込んだっていう感じなんですけど、かろうじてなんとか若干打ち込めたかなっていう程度なんで、本当ね、野営感のたっぷり感がありますね、若干ね。人がね、たくさんいたから、もうテント張ろっかっていう気になりましたけど、あれもしカンソロだったらね、間違いなく僕はちょっと山を降りて快活クラブに行ってましたね、今日は。今年の旅にはね、今年は本当にヒグマの被害のニュースが多すぎるんで、今年に関してはね、ヒグマが出なさそうなところばっかりをね、チョイスしてるんで、危なそうなキャンプ場はパスしてるんですけども、まあそこはちょっと出て、いつ出てもおかしくないような雰囲気はありますけどね、もうそこにたどり着くまでのあの砂利道の両サイドからもね、出てきそうな雰囲気ムンムンなんでね、あ、ものの数分でね、街中に降りてきましたね。いやー安心する。この民家建物いっぱいあると安心する。あ、そうそう、このモバイルバッテリー、昨日の夜はね、壊れてたんです。うんともすんとも言わなくなっちゃって、今日ね、朝起きたらなぜか復活してたんですよ。使えるようになってて助かりましたよ。今日
来てくださるね視聴者さんの方がモバイルバッテリーを差し入れしてくれるっていう話になってたんですけども、もうそれに期待してね、本当は今日も電気屋さんに行こうと思ってたんですけども、持ってきてくださるっていうことでよかったっていう感じだったんですけど、なんと朝起きたら こいつも復活してたんで、まあでもねこれも本当すぐ壊れるんでね、これ何回も壊れてるんで、ね、またいつ壊れるかわからないんで、ありがたいですよ本当に。さあもうそろそろ到着しますよ、お風呂屋さん。こちらです。あ、ここですね。なるほど、白樺湯、白樺湯入浴者専用駐車場、ほいと到着。さあ白樺湯行ってきます。現在時刻夕方4時38分です。今ねこの白樺湯でねお風呂上がって体拭こうと思ってたのに、ちょうどあの入れ替わりで入ってくる人がいてて、その人にハッサンですかってもうびちょびちょのねあの湯船から上がった姿でハッサンですかっていやはや嬉しいですけどもね、すっぽんぽんの状態でね挨拶されましてね隣で体拭きながらちょっとおしゃべりしてたんですけども、今日ね僕が泊まるね紀藤市野営場でね、もうすでにテント張ってらっしゃるようで、またねキャンプ場でまたお会いすることになると思うんですけども、いや嬉しいですね、ハッスさん有名人になっちゃいましたねみゃおみゃおおいでみゃお。あ、餌があるんですね。お椀が置いてますよ。あ、お水ですね。大丈夫だよ。大丈夫だよ。さあ、キャンプ場戻りますよ。ほいっと。昭和レトロな雰囲気のね、いい温泉でしたよ。いい温泉というか、いい銭湯でしたよ。なかなか僕はああいう銭湯もね、嫌いじゃないんですよね。おっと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 、ダート道に入ってきましたよ。ダートというか砂利道ですね。おっとっとっと、下りは怖いぞ。危ない、熊さん出ないでよ。さあキャンプ場に到着しました。おっと車も増えてますね。僕のね視聴者さんが来てくれてるはずなんですよね今。さあ到着しました。ほいっと。ここって景色いいんですか、やっぱあの晴れてる時は。ぶどう大福、あ、いただきます。今日はねお寿司とかね、ザンギとかデザートとかね、さらにはねモバイルバッテリーまで差し入れしていただいちゃって、あ、ビールとねチューハイもいただいてね、もう至れり尽くせりでありがとうございました。本当に美味しかったです、マジで。ハスさん元気もりもりになりました、ありがとうございます。いや夜になってもね霧がすごいですけども、テントもねびっしり増えましたよ。これはクマも怖くないですね。ここはねモイルゴミとね瓶とかね全部ねゴミ捨てれるんでここはいいですね。